どうも、ワニです。今回はですね、我が家にとあるものが届きました。そう、みんな大好き、芋虫100匹です。はい、この中に芋虫100匹が入っております。早速、開封していきましょう。オープン！パカーン！はーい。おー、たくさん入ってますね。こちら、芋虫100匹です。うわー。気持ちいい触り心地が。こちらね、何の芋虫かっていうと、まあ皆さん分かると思うんですけども、カイコですね。爬虫類とかのショップではシルクワームとも呼ばれて、爬虫類とかね、虫とか両生類用の餌として販売されてたりします。今回俺もね、ペットたちの餌用に購入いたしました。ヤフオクで100匹で1750円でしたね。結構安いっすよね。結構なんかもう SS からね、 SML といろいろサイズを選べて、こちらは M サイズです。シルクワームってね、結構触り心地気持ちいいんですよね。こうプニプニしてね、ほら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 、おお、まあ、爬虫類とか飼ってない人からしたら、カイコといえばね、絹の元となるね、糸を吐いてくれる重要な産業目的の、蛾っていうイメージがあると思うんですけれども、まあ、そうやってね、家畜化された虫だからこそ飼育が簡単で、爬虫類の餌用としてもね、有用な生き物なんですよね。特にこいつらこうやってね、一箇所に置いといても全然逃げないっていうのがね、また扱いやすい点でもありますね。で、こいつらまた餌が簡単でね、その辺にね、割と生えてるクワの葉っぱを入れておけばね、これを食べてくれるんで、これさえやっときゃ大丈夫なんで、またね、維持が楽ですよね。俺はね、最近近所にこのクワの葉っぱが生えてるところを発見しましたし、実はね、庭にもクワが最近生えてきたんで、こいつらの飼育は結構ね、容易な感じです。ほら、入れたそばから早速むしゃむしゃ食ってます。まあ、このクワの葉っぱを切らしちゃうとね、結構すぐ死んじゃうんですけど、逆にこのクワの葉っぱを切らさなければね、維持は楽なんでね、扱いやすい餌ですね。この箱じゃさすがにこの100匹をね、飼育することはできないと思うんで、飼育ケースに移します。まあ、飼育環境のセッティングといってもね、まあ、特に床材とかも必要ないんで、こうやって虫かごに入れてクワの葉をファッと入れて、ここを蓋すると、これだけですね。これでクワの葉を毎日入れて介護を飼育していこうと思います。ほら、みんなしてむしゃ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 食べて、かわいいっすね。こうやって見るとモスラの幼虫みたいですよね。どんな生き物もね、よく見てみるとかわいいんですよね。特に介護はね、成虫になったらね、よりかわいいっすよね。モフモフで、この中の数匹はちょっとね、残して成虫にしてみようかなとも思ってます。ほら、皆さんよく見てください。よく見るとほら、結構可愛い生き物ですよ。プニプニで本当にね、柔らかいんですよ。生八つ橋みたいな感触で気持ちいいっすよ、触ると。M サイズで購入したんでね、まだそんなに大きくないです。まだね、そうだな、これの2倍ぐらいにはなるな、全然な。そして繭を作って成虫になる。毛が生えてないし、臭い匂いも出さないし、噛まないし、毒もないし、全然そういう芋虫だったら可愛いっすよね。カイコってすごいっすよね。幼虫はこうやってね、生き物の餌になるし、サナギはね、サナギ子って言って、なんかまあ魚の餌とかにもなるし、サナギ自体もね、そのまま餌にしたりとか、まあ、人が食べたりもするらしいですし、で、出す糸は絹になる。そして成虫は可愛いっていうね、無駄がない生き物っすよね。早速みんなむしゃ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 食べてますね。もうカイコ見して終わるってのもさすがに動画としてちょっと撮れ高が弱いんで、ちょっとこの頃もね、うちのペットたちが食うところを見ていただいて終わりにしましょう。はい、太あごひげトカゲに見せるとどうなる？大喜びで食います。
またこいつに大量の芋虫食わせる動画撮ってもいいな。ほり、柔らかくて食いやすいだろ。アルビのタイガーサラマンダー食べるかな。下手くそ。俺が捕まえてきたオオカマキリ。食べてます。この間乱獲してきたミヤコヒキガエルだ。という感じで、今回は大量の芋虫が我が家に届きましたという動画でした。今後もね、このシルクワームを我が家のペットたちに与える動画出したいと思いますので、気になる方はぜひチャンネル登録してまた見てください。それではまた次の動画でお会いしましょう。